と申します。好きな出身は深セン、中国の深センです。好きな監督は上田さんです。今ハマってる映画が寺山修司っていう日本の岩井俊二とか北野武も好きです。感情を生み出す薬。こんにちは、井上ペルと申します。上海の初心です。演芸映画が好きです。未来は監督になりたいです。よろしくお願いします。次は中国の映画人たちにその世界の映画情勢っていうことを話してくれって言われて、まだ文化大革命の直後の22歳です。はい、一番好きな映画は、個人がもう、怪獣映画は全部好きです。特撮も全部好きです。一番尊敬している監督は菅谷英二先生と、川木拓生先生です。一番尊敬している小説家は江戸川乱歩先生です。以上です。声がすごい。澤さんは今お菓子を食べてる。映画をいろいろこう見てほしいと言われたんだけども、私はその当時作られていた中国映画っていうのはつまんないからなるべく避けていたんだけど、その代わりにね、代わりでもないけれどもね、私が中国に行ったらぜひ中国人の映画おいら方から探してもらおうってね、見たい映画が何本かあってね、それは1930年代の映画で、1930年代には中国映画が割と国際的に評価された作品が数本あってね、その題だけは知ってたんでね、抗日運動を抗日的な映画を作れるのは、中国の知識人層なわけだ。つまりその当時中国の映画界はまだ職人たちが映画を作ってた。そこにそのね、反日映画を作らなきゃダメだという記録が固まって、知識人がね、こういうテーマで作ったらとかってなると、割とその上海の映画界に入ってくる。で、その人たちの作った映画がやっぱり問題意識が強いんで、それまでの活動やが。そうですね。はい、先生もはい。